チームトムスよりカーナンバー36番中島和樹選手、続きましてカーナンバー37番ニック・キャシー選手です。さあ、ようこそお越しくださいました。おはようございます。まず中島選手、はい、お帰りなさい。そしておめでとうございました。ありがとうございます。まあもう過去のことなんで、はい、どっちかというと今週いまいちな方がだいぶしんどいんですけど、それがねすごいですよね。やっぱ何ですか、この切り替えとかね、パッと行わなければいけないと、レーシングドライバーっていう仕事って大変だなと思って。いや、まあ仕事ですから。いやかっこいい、かっこいいわ、もういちいち重みがあるわ。レースあったらやらなきゃいけないんで、ちょっと疲れてるんで来れませんとかさすがにできないんで、それは ね、はい、ちゃんとやりますよ。ちょっともうちょっとフランス見て回りたいんでやめときますとか言えないんで ね、はい、ね、そうです、まあ、これでもうちょっと今週結果がいいとかっこいいんですけどね。いや、まあ、まだ決勝あるんで。そうですね、はい、頑張りたいと思います。朝のでもフリー良かったじゃないですか。そうですね、悪くはないとは思うんですけど、いかんせんスタートポジションが後ろの方なので、はい、どうしたら前に行けるかなっていろいろ考えてはいるんですけど、ここ同じチームじゃないですか、はい、で、まあ、ピットタイヤは1箇所でしか変えれないわけですよ。だから戦略を基本的には分けたいんですけど、はい、いつまでたっても決まらないんで、優柔不断の極みなので。それはニックのせいなの？ニックが決めらないの？それともそれはエンジニアでしょ？決めれない。まあ、確かに斉田さんも結構そういう感じなんですけど。まあでも決めづらいんですよ、本当に。そうですね。正直グリッド行って決めたいっていう気持ちになるのはよくわかるので。はい、ただまあね、僕ら的には失うものは何もないので、うん、はい、もうだからニックが決めて反対側でいいよって思ってるんですけど、おニックが決まらないといつまでたっても決まらないので確かに、はい、どうしたもんかなと、はい、ニック選手という話がありますけれども、戦略はまだ悩み中。おはようございます。 I think to be honest、it's a really huge achievement for Suzuki to win a world championship and two Le Mans, so おめでとう。 And ありがとう。 You can、feel free to talk about that some moreそういうわけにもいかない。本当にレマンが勝つということは素晴らしい結果だと思うし、本当に心からおめでとうと言いたいと思います。まあ、今週は今週でまた別の仕事ありますけどもね。Yeah, if I'm completely honest, today I'm starting P14 and last week you won Le Mans, so it's more sensible that we talk about you. まあ、昨日の予選の結果でして、僕は、まあ、14番手からということになって、まあ、本当に2人ともちょっと良くないんですけれども、そう、まあ、でもちょっとね、今戦略に迷っているという話ありましたけれども、ニック選手、やはり菅生の戦略難しいですかね。 I was serious. I was serious. Let's speak about you. いや、もうなんかね、さっきからもう僕の話いいからそっちの話しろよってずっと言ってくれてる。ニックの話は触れなくていい。そうそういうわけにはいかない。 I thinkWe have to share the work, so don't. まあ仕事は本当に2人でシェアして、チームとしてシェアしていかなくちゃいけないんで。トークショーもね。あ、トークショーもよ。これも仕事ですからね。トークショーは also your job. Okay, so yeah, I mean, I made the strategy really hard for myself by qualifying P14. That's the reality. So I think the race will be very difficult. I hope that our car speed is much better than that. I think it's better than that, but.We don't know. まあ、いろいろと作戦立てた上で予選をやって、まあ、結局14番 P14 というようなちょっと結果になってしまって、まあ、それはそれで本当に頭切り替えて、まあ、レースはかなりそれもう難しい、非常にタフなレースになるとは思ってます。うん、とはいえやはりですね、ニック選手といえば開幕戦の際に11ポイントアップの表彰台トップをね、獲得されてますから、やはりそのオーバーテイクというところを期待したいところなんですけれども。Yeah, it's ちょっと降った方がいい感じですかね。まあ、途中で降ってきてみんなが飛び出してみたいなのはありがたいですけど、だいたいそういうこと言ってると自分が飛び出すから。まあ、雨の方がウェットの方がいいのかしらということですけど、うん、いや、まじ本当にもうあとは神頼みで神様だけだね、うん、運が大事だと思います。うん、
いやね、本当にあの昨日から登場してくれた監督、それからドライバー含めて、まあ、全員がやはりちょっとその最近のね、このレースのあれっていうのを、ありますからね。そうそうそう、セーフティーカー出ないわけがないんですよね。そうなんですよ。なので、ね、そのセーフティーカーを含めた戦略を立てなければいけないっていうのが、はい、まあ、一番そのシビアというか、はい、あのちょっとこう戦略が組み立てにくい、まあ、逆にそのセーフティーカーということを考えると、その戦略の幅がかなり狭まってしまうっていうのは言ってますよね。まあ、実際あの2つか、まあ、多く見積もっても3つぐらいしかないんですよ、うん、あとはその中でどれを選ぶかなんですけど、はい、まあ、セーフティーカーが出るか出ないかによっても変わりますし、うんうん、チームメイトがどれを選ぶかによっても選択肢は変わるので、うんうん、そうですよね。なかなか、まあ、レースが始まる直前まで、まあ、実際5分前までタイヤ変えれるので、5分前まで、みんな頭は悩ますとは思います。そうですよね、はい、でもそのニック選手と の, その、まあ、2大体制のチームはね、やはりその戦略を分けなければいけないというところ、ね、まあ、分けた方がチーム的にはやっぱりどっちかが当たればっていうところはあるので、うん、まあ早めに決めていただいて、うん、はい、でもニック選手ね、朝のフリー走行なかなかいいんじゃないって思うぐらいの感じでしたけども、ご本人的にはどうですかね、この車の仕上がり感触。 Yeah, I mean, I've been, to be honest, quite good every session except qualifying, so maybe that's except qualifying, so maybe I just blame the driver. あの本当に昨日の予選以外の、まあ、セッションはうまくいってるような感じはするんですけれども、ということにおいてあとはもうドライバー次第でここはと思ってます、ね、ドライバーだそうですよ、戦略じゃなくてまあでもどっちも、ね、はい、本当ですよね、まあ、あの本当にあの、まあ、お疲れも取れない中で大変だとは思いますけれども、まあ、すごい本当にね、あのちょっと天気予報が不安定だった、まあ、昨日にね急に天気予報がまた戻ったりとか、そういうこともありましたけど、たくさんのお客様来てくださいましたから。そうですね、あの、うん、まあ、少なくとも天気が雨が降らない方がお客さんのためにはね、うん、はい、あのいいと思いますし、うん、やっぱ雨が降るっていう予報だと来る人も減ってしまうので、うん、まあ、できれば、まあ、そもそもこの梅雨のど真ん中にレースやることがちょっとねってね、皆さん思ったでしょうけど、まあでもオートポリスも梅雨じゃないけど降りましたからね。いや、あんま関係ないですね。あんま関係ない、最近はね、はい、もうその割にはね、うん、今日いい天気だと思うので。本当そうです、本当そうです、はい、ぜひ楽しんでいただければと思いますし、うん、まあ、昨日の予選もちょっと消化不良で終わってしまったので、うん、まあ、僕言いませんでしたけど、はい、見ててもはみたいな終わり方でしたから ね、 そうね、本当ね、今日のレースはあのすっきりと、はい、どんな結果であれ気持ちのいいレースが、まあ、僕自身もしたいと思いますし、あの、まあ、みんなでそういうレースになればなと思います。そう、あのニック選手もねツイッターで、あの昨日の Q3 に関してはちょっとこうね、あのちょっと不思議なことじゃないっていうふうに挙げてらっしゃいましたけれども、My Twitter? Yes.About Yamamoto? Q3? In general? I didn't say anything, I just said Yamamoto was impressive, 6 seconds. あの、まあ、特に言ったわけではないんですけど、本当に山本選手 の、 あのタイムっていうのはもう驚異的だったんで、ということを一言言ったと思います。かっこ笑いですよね。誰もアタックしてないからね。いやでも本当あの、まあ本田さん。Sorry, question. So you saw my tweet?But you didn't push like. Why not? なんでいいね押さなかったの？いやちょっとそう。交代して押してない。押してない。押してない。私ツイッター誰も押さないんですよ。She doesn't. そう。Yeah. She doesn't like anybody. Never. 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 なことない、そんなことないよ。そう。Because simply she doesn't like anybody. Ah, okay. Good excuse. いや、まあ、好きじゃないのかもしれないよっていうことだけど、押すときはよっぽどのことです。なんかあんまりレースに関係ない。まあね、あのいいねを押す押さない問題ありますからね、はい、2個押し出すともう見直さなきゃいけない。そう最初から押しませんって言ってた。そう最初からやらないのが一番楽ですよ。本当ですね、はい、本当ですね。そんなね、もうそういうわけにもいかない。まあまあ、ね、半分趣味ですけどね。お仕事です。まあまあ、そう、まあまあって言いながら、やっぱりこう本田勢やはりね非常に早いですから、バーライバルにはなってますね。本田勢ね、ここに本田の人いないからあれなんですけど、いい加減あの予選だけバカっぱいのなんとかしてほしいんですけどね。もう
ホンダでしたからね。本当に、はい、うわ、私あの今回ね、やっぱスゴってね、毎年もエンジョイホンダをイベントでやられるんですけど、ね、そうなんですよ、ね、あ、もうリザルトもエンジョイホンダだわと思いながら、ちょっとつい見てしまいましたけどね、はい、まあ、今日はちょっとエンジョイホンダならないようにならないように、本当にそうですよ、本当にそうですよ、はい、ちょっとエンジョイトヨタしたいですね、うん、本当そうです、エンジョイトヨタです、はい、エンジョイ TGR ですよ、本当に、はい、行きましょうよ、ね、あのでもニック選手、やはりこのスゴって、その自身初のポールポジションを取られたところでもありますし、イメージ悪くないんじゃないですか、スゴの先とは。I don't know about this circuit because normally I'm either first or last. このサーキット本当ちょっと分かんなくて、もうポールとって1番だったり1番ビリだったりみたいな、非常にちょっとアップダウンがあるんで。Last year I got very lucky on the strategy. The year before that I had pole position but a penalty. So it's yeah, sometimes very good, sometimes very bad.まあ、本当は去年はポールも取ったけれども同時にペナルティーも食らっちゃったりと、非常にまあちょっとこう安定しない、はいはい、必ずここでいいというような、うん、あの結果には結びついてないか、はい、難しいサーキットだと思います。いや、そうですよね、ちょっとやっぱりその、まあ、コースが短いっていうのもねありますし、まあ、それこそ荒れるというのもありますし、とりあえず走ってて目が回りますやっぱそうなんですか。ルマン走ってたじゃないですか、うん、まあまあお腹いっぱいルマン走ってきて、そうですよね、1周13キロで3分30秒とか20秒とかなんですよ、うん、はい、スゴ1周3点何キロで1周1分ちょっと、うん、本当になんか忙しくて目が回ります。未だになんか慣れないです。あ、そうなんですね、はい、やっぱちょっとね、あのなかなかこう独特のサーキットレイアウトというか、はい、まあだからこそ、まあ、面白いんですけどね走ってて、うん、ただ本当にちょっとはみ出ると即壁なので、はい、昨日の予選もそうでしたけど、うん、ね、中木2台まとめてね、何してんだかね。私の方からは何とも申し上げられませんけれども、ちょっとね、あの悲痛なお顔が、修理代が大変ですよ ね、 ね、もうコンクリートウォールから見えましてね、やっぱりこうね、あそこに昨日は魔物がいましたね。そうですね、まあ、今日どこにいるか分かんないですけど、うん、僕らの近くにはいないでほしいなと思っておりますいや本当にあの2台が絡んでっていうわけではなかったので ね、 ねあの余計にたまたまちょっとはっという感じはしましたけど、まあ、でもああいうことがレースでも聞かれないので、はい、あの目は離せないと思います、はい、またね、あのちょっと例年に比べて気温がちょっと低めということもありまして、やはりあのコースに最後までステイして、そうです ね、 いいバトルをしていただくのが一番かなと思います、はい、ね、ニック選手もこのスゴ魔物がいるっていう話なんですけれども、ぜひ最後までね、いいレースをしていただけたらなと思います。オーバーテイクのポイントありますかね。はい、I don't know. I will try my best. わからないけども、ともかくベストを尽くします。そうですよね。もう本当にね、ちょっとタフなレースになるかと思いますけれども、ファンの皆さんも、それから我々も精一杯応援をしているので、ぜひいいレースをしていただきたいと思います。さあ、それではですね、そろそろお時間の方が来ましたので、撮影タイムとさせていただきたいと思います。はい、ドライバーのお二人はマイク椅子に置いていただきまして、カメラマンの方までお進みください。それからですね、座ってらっしゃる方はですね、ちょっと立っていただきまして、映ってもいい